おはようございます。ございます。ちょっとまだ行ってないよっと。よし。傾いてるな、結構。おはようございます。よっと。見えてるかな？おはようございます。やっぱり読み上げが小さいな。タリング 今日はでも本当に昼過ぎに帰る予定なんで、夏休みのやつはですね、編集が全然 進まないです。こうして、これでいいかな。で、ですね、この枠ともうちょいだけやって、今ですね、ここ足が久保駅って言って、西武秩父駅の2つぐらい手前です。ベンチが、このベンチは朝ついて濡れてて座れません、今。何してたんですか？ちょっと読み上げがやっぱなんかおかしいな。読み上げがというか、スピーカーの音量がおかしい。アドマチ。ん？アドマチちょうどやってたんですか？キロリも今映ったっけ？スイカ。ここはちなみにスイカ使いますね。よっと。おはようございます。で、まだ寒いんで、まだ日が差してきてないんで、この辺りは。黄色の宣伝。フィックスリフレクティブって言ってですね。まあいいや。で、Z さんたち今、自走で都内からこっち向かってきてて、昨晩、おはようございます。Z さんたちの待ち合わせは西武秩父の近くなんですよ。そこまで6キロぐらいあって、集合時間が8時半です。で、ちょっと私は乗り継ぎ検索で8時過ぎに着くやつで来たんですけどね、八王子で頑張って2分乗り換えやったら、えらい早く着いちゃって だもんで、少し手前で降りて走っていくことにしました。おはようございます。家出たのは5時ぐらい、5時前ぐらい。待ち合わせ場所より手前で降りて、ちょっとだけ走ろうと思って。で、8時半に待ち合わせして、多分9時前ぐらいにまた出発すると思うんですけどね。一応今日の予定ルート、そうか、今ここ忘れてた。そうか、なんか忘れてると思ったら、おはようございます。空気はさすがに白いですね。これ道の駅です。足が久保駅のすぐ下の。ちょっと待ってください。今ここ出します。一枠じゃつかないかな、6キロだから。私のペースだと、iPhone4 は、あれ？どこ行った？おはようございます。ちょっと待って。 あれ？木の不具合、直近で何かありましたっけ？木の不具合って。いつもいろいろあるから覚えてないんですけどね。あった。iPhone4 で、今ここで。お、どうだ？今日朝から天気いいですね。朝もやがかかってます。この朝もやっていうのかな？ちょっとだけ霞んでますね。位置情報送信成功。おはようございます。これで今ここ行ったはずです。荷物、いや、今日かなり軽いですよ。両方、片側だけだと私これちゃんと固定してないんで、固定ってここしかやってないんですよ、私は。下の方も止めるやつあるんですけど、めんどくさいんで。なんで、必ずバランス取って入れるようにしてます。今日は左側が輪行袋と、雨具の上、雨がっぱの上だけ持ってきてま、来てます。防寒具兼ねて。で、右側にバッテリーとかの、電子機器類が入ってて、それで今バランス取れてるぐらいいいかな。ちょっと電子機器が重いかな。で、まあ、道の駅はスルーしていこうかな。今日の待ち合わせは8時半に西武秩父駅近くのすき家です。ですね、なかなかないな。何の夜が？最近は夜は編集、動画の編集するか、何もしないか、ゲームやってるぐらいですかね。また久しぶりにワールドオブタンクスとかやってました。おお、霜が降りてる。待ち合わせ
合わせ場所まで6キロぐらいですね。ただすき家はちょっと私も朝ごはんパン食ってきちゃったんで、電池食ってきちゃったんで、あの西武じゃない秩父駅の方、あの秩父駅って2個あるんですけど、おはようございます、秩父鉄と西武鉄道と、その秩父鉄の方の駅の近くのマックにでも行こうかなと思ってます。そこで 2,30 分時間潰して、でも潰すほどの時間はないかな。朝ごはんパン食ってきただけです。駅でパン買って、おー空気冷たい。こっちは今何度なんだろうな、多分5度割ってる、いや割ってないか、5、6度くらいだと思うんですけどね。自転車乗るのもな、何日ぶりだ、3週間ぶりぐらいか。ちょっとあの煙っぽく霞んでるの分かりますかね。そう、紅葉はこの辺り杉が多くてあまりなんですけど、まあまあしてますね。で、私がさっきあの足学坊って駅で降りたのは、足学坊がその小丸峠っていう、あと小丸トンネルっていう、あ、おはようございます、トンネルというのを越えるピークのところだからです。そのトンネル抜けたところで列車降りて、あの走り始めました。って耳冷たい、耳が痛い。あ、日が当たる、おはようございます。ちょっと聞き取りづらいな。ん、自転車、あ、日が当たる、日が当たる。で、わかるかな、いつものシルエットです。シルエット。耳の痛いのがベント、小丸峠、あ、じゃあすぐ追いつかれるのか。多分今後ろからトンネルくぐったらもうここですよ。おはようございます。あ、じゃあ途中で追いつかれるな。まあでもちょうどいいか、要するに追いつかれたらどうこうってわけじゃないし。道路工、ああなんかあの自転車関係の逆走がどうこうなるやつでしたっけ。ああまたその意何要求されるかですね。 Z さん自宅から走ってきてるはずです。ん、そのトンネル、ああ私はそこまで抜けたことないんですよ。上の峠は行ったことあるんですけどね。いや抜けたことあったかな、確かないと思うんだけど。で、今は全然壊ずに進んでますね。わかりづらいけど下りです。だから体が温まらないな、これじゃあ。スタートに恐ろしい。うわすごいな、あれ武甲山ですね。あのどんどん削られていってる山、ちょっと写真撮ります。コントラスト強すぎてわかるかな、あれ上向ければ。すいません、車が来るとほとんど聞こえないです。読み上げというかこれは接触かな。USB オーディオの出力が安定しないのか。そうそう、剥げてるというかもうあの削られ模様がついちゃってるやつです。近づいて、いやかなり近いんですけどね。信号で、お、埼玉県警多摩警だ。ん？ああ、マナーというかそういう人が問題なのはわかるけど、それをケチョンケチョンに言うのは肌で聞いてるのはあまりいい気持ちじゃないですね。わかるけど。私もなんかそういう愚痴言いますけどね。来るかな、来るかな。ん？足？
気をつけます。ここは今の時間でもこのコース量ですからね。この国道自体はそんなに走っててのどかとか気持ちいいわけじゃないんですけど、Z さんたちはもう合流したのかな。 Z さんと岩長さん、あれ岩長さんは結局寝坊したんだっけ。 Z さんと丸大さんが今ここに向かってるはず、こっちの方に。あとはなんかあの来る予定だったアーツさんも朝何時ぐらいだ、あれ3時か4時ぐらいまで飲んでたらしいので、多分アーツさんは来ない。丸大さんは、丸大さんと Z さんが今走ってて、あ、困った。岩長さんが寝坊したらしくて、あの来るのかどうかがよくわからない、あれだと。あ、そうだ、で私もですね、で今行ってないかな、私も今日はあの NTT でからレンタルしてる光回線のあのルーターがおかしくなってて、しょっちゅう途切れるので NTT に電話して交換品送ってもらうことにしたんですけど、それ着くのが今日の夕方6時なんで、それまでに家に帰ってなきゃいけないです。あー切れてるな今。ん90キロ畑、ん畑、お市街地、市街地かなこれは。あと畑、なるほど。あの工場すごいですね。こんな、あ、予定ルートまでまだあの届いてないんです。手前で降りて今ちょっとだけ走ってます。で皆さんとの集合場所に行ったらしばらくそこで休憩して、であれは何の工場ですかね。うわー、これ前輪のディスクブレーキかな、吸ってるな。こんな休日の朝早くから稼働してるんですね、あそこ。あー、柿の木がいいな。ん？あー、あったかい。ん？何みたいなところ、ちょっと写真撮って、前後輪が吸ってましたね。で、その後しばらく問題なかったんですけど、今日は、あ、おはようございます。今日あの輪行で組み立ての時に回していたら、前輪がちょっとディスクブレーキのパッドに擦ってました。あのぐるっと回してもすぐ止まってしまう、空転させようとしても。あとあの 前ブレーキのあの引きが軽くなりすぎてる、ギュッとやらないと。秩父の手前、あの東京側というか、飯能側というか、ちょっと東の方にいます、秩父駅の。で、秩父駅で集合なんで、そこまで今少し走ってるとこです。空の点？え、あれ映ってるかな？あの白いやつは飛行機です。あれは放送で見えてるんだろうか？地震、昨日夜すごかったですね、結構。結構来てましたよね。千葉の方でしたっけ。私も早めに寝ようと思ってうとうとしてるところを少し起こされましたね。あれ何工場なのかな。
部駅、まあ30分ぐらいもかからないぐらいかな。下り基調だからもうちょっと早いか、一枠で着くぐらいかなと思ったけど、6キロ30分だと下りだったら間に合うかな。でも最初の方でちょうど時間食ったからこの枠では着かないぐらいだと思います。まずは西武秩父じゃなくて秩父鉄の、あ、到着してその後集合をみんなで待って、でそこからもう一遍スタートです。ロードロッド、お、これは焼き芋か。秩父駅に着いたらその後みんなで集まってそこからまた出発です。まずは三峰口方面へ。寒さで口が回らなくなってきた。紅葉ちょっとですね。おはようございます。そう、今日は8時半に集合、あの西武秩父駅に集合なんで、西武秩父駅近くのすき家に集合なので、よっと、島の寿司か、あれは。おはようございます。あ、三菱マテリアルか。三菱マテリアルって確か 青森の尻屋崎のとこにもでっかい工場ありましたね。あそこ行ったのは去年か。お、いらっしゃいませ。そう、三峰口方面です。で、三峰口まで皆さんと一緒に走って、私はそこからあの秩父鉱山方面じゃなくて、あ、はい、ありがとうございます。そう、ちょっと早いです。まだ集合時間前、8時半に西武秩父集合。あ、やっとちょっと温まる。これで秩父、足が久保じゃなくて秩父か。ようやく横瀬駅か。いや、耳当てはしてないです。私耳は痛くはなるんですけど、あの、なんだっけ、目的地は今日はあの秩父からスタートして2人、まあ、ぐるっと回るんですけどね、秩父駅からは三峰口行って、そこから皆さんは秩父鉱山方面へ、私は北の方のちょまげ、両岸温泉っていうところを通って北北上して、で小金町行って、でそこからまたぐるっと回り込んで戻ってきて、2時過ぎにはあの列車に乗って帰ろうと思ってます。で家に6時にいないと、あの故障してしまったあの NTT のルーター NTT からレンタルしているルーターの交換品を受け取ることができないので、なんかあのルーターが何度も再起動しておかしくなっちゃってるんで、再起動するという不具合が起きてるんで、でルーターが再起動すると何が問題かっていうと、 YouTube に動画アップしてる途中で切れてしまうので、紅葉はどうかな。
だいぶ市街地になってきましたね。たすきが止まりますね。おはようございます。チャイム、ガス屋さんだ。この辺りプロパンガスなんですかね。寒さはなかなかです。でもまあ冬の寒さじゃないですね。まだうん、朝はなかなか寒いけど昼間はそうでもないっていう、うん、あ、ないので、うん、YouTube が私の、ホームページの方は今繋がらなくなっている可能性が高いです。さっき言ったルーターが再起動するといろいろあって外から繋がらなくなるんです。再婚はつけてないです。 GPS だけです。だから最近もう自分が何キロで走ってるか分かんないんですよ。そんなわけで秩父入り。じゃあ今まで何市なんだっけ。足が久保市、市はないよな。足が久保町、違う、横瀬町だ。で、Z さんたちまだ追いつきませんね。秩父市に入りました。水曜どうでしょうは先週から神奈川の方でもどうでしょうの最新作の放映始まってますね。ツイッターでそういうのつぶやきを見て先週の初回の途中から録画始めました。そう、託願してるんですよ。もう言い訳しなくていいから。まあ20ぐらいですね。で休憩とか挟んだり挟まったりっていうのを全部平均するとなぜか平均時速10キロになる。不思議なことに燃やってるな市街地の方も。あれ市街地じゃなくて市街地の向こうの山裾か。あたりに春には何だっけあれは地面しだれじゃなくて何だっけ、芝桜か、芝桜で有名な羊山公園っていうのがありますね。シーズンに車でもう渋滞してしまってちょっとした山の上にあるんですけど、その上に行くまでの道路が車で埋まりますからね。あそここの水出てきた。で、このこれ確かゴアテックスのやつだよね。ゴアテックスのなかなかお高い防水手袋なんですけど、今年は何こいつはなかなか洗濯するなかなか洗濯する機会がないもんで防水が落ちるし、撥水の力が落ちるしだもんで、これで鼻拭うのはちょっとはばかられるんですけどね。横浜から少しおりません。足が久保駅からです。そう、なかなか確かいい値段しますよこれ。いくらぐらいだったかな。おはようございます。ちょっと読み上げがだいぶ聞き取りづらくなってます。皆さんにもあまり聞こえてないですよね。フレグランスってなんだっけ、撥水、
マジックテープで、で、なんだっけ、また聞こえなかった。あ、線路があるってことは、スマホ、いや、これはできないですね。いや、あの、今日は延長なしですって、あれ、線路過ぎてしまった。確か、しまった。確かマクドナルドがこの近くに。まあでもあれか、あんまり店に入ってまでゆっくりする時間ないな。もうあと20分ちょいで。あ、聞こえます？読み上げ。ん、何しないと洗えない。一応洗濯はできるんですけど、してしまうと防水撥水力が落ちそうな感じで。ちょっと待てよ。まあとりあえず生物スプレー機に向かうか。下り基調だからもうついてしまったな。枠内には届かないと思ってたんですけど。そう、私は福岡出身です。おー、この通りあったっけ。ここパン屋さん朝早くからやってますね。追いつかれませんでしたね。意外だ。あ、これあれですね、あの、皆さんに見えるかな、あの、見えないだろうな、あの花のこれなんて上りじゃないけど、あ、土砂降り。神奈川も今日夕方か夜あたりに雨が降るみたいなんですけどね。実はなんとなくわからないかな、あの、あ、本当だ、なんかキューキュー言ってるな。何の音だこれ。あ、もうそろそろ向こうに渡らないと。今日はマウンテンバイクです。ロードバイクは持ってないです。クロスとマウンテンバイクです。クロスとマウンテンです。あ、しまった。線路の向こうに渡るところが、ここはなんか石畳っていうんですかね、こういうレンガっぽいな、模様としては。なんかキュッキュッって言うんですよね。じゃあそろそろ枠終わりですけど、これ次枠は皆さんと集合して、でスタートするあたりからになるんで、8時半過ぎ、下手したら9時近くです。これお花畑駅かな。あ、ここは芝桜、お花畑駅って書いてあって、かっこ芝桜って書いてある。よいしょ。あ、おはようございます。この枠もう終わりですけど、次の枠はしばらく後です。サマック、マックはやっぱたまに行きたくなりますね。鳴らされてるよな、マック。食育っていうわけじゃないけど。ん、マミンスキー、お花畑駅、かっこ芝桜って書いてありました。あ、お疲れ様です。じゃあしばらく後で。あ、武甲山のシルエットがかっこいいな。おね、あれはあの絶賛削られ中の武甲山です。お疲れ様です。この逆光だと模様が見えないですね。でも形でわかる。黄色、あ、あれかな、イチョウが紅葉してますね。あ、ではまた後で。ふう、終わった。国道に出た方がいいかな。
あ、好きや。ここだ。来たから豚汁だけとか食べたいんだけどな。あるのかな、そういうの。まだ自転車ないかな。これドライブスルーか。よし。じゃあ GoPro 一旦止めます。